しない世界で、もっと曖昧で不安定な気持ちとかっていうのっていろいろ決まるのってなんかちょっといいですよね。昔昔人はわからなすぎちゃったんです。お化けだとか言っちゃってそれでつまんなくなっちゃったの。今は今で人はなんかわかってるふりで、本当はそんなの超えてなんて素敵な予感です。チャラチャラ切っても切れ
出身大城桃子です。はい、静岡出身新井泉です。はい、静岡出身佐々木心です。はい、沼津出身斉藤ザール茶ひよにです。はい、御殿場出身木村春音です。はい、ここの曲でね、あのハロープロジェクトの楽曲をカバーして、はい、私たちはプッチモニのチョコットラブをここで歌ってるんですけれども、うん、はい、音源は使えないということなので、ね、差し替えのトークをみんなでしていきたいと思います。私たちフィッシュボールはなんと TIFF2024、うん、3日間の出演でしたが、みんなどうだった？いや、今はね、うん、2日目の夜、うん、終わったばっかなんですけど、明日これが出るのにさ、今日撮ってんのやばいよね。めっちゃ急いで、うんうんうん、しかも夜だからね、スカイステージ終わった後です。今終わりたてほやほやで、すごい余韻がね、すごいんじゃない、春音ちゃん。いや、もう本当にさ、スカイステージはダメですよ。本当に良くない。良くなかった。セトリが良すぎた。セトリも良すぎて。観察がちょっとね、陣てくんだよね。そう、スカイステージと観察がね。しかも一番空に近いところで9点できたのも、確かに。確かに。良かったです。良かったね。なんかもう、余韻が。景色もね、綺麗だし。いや、本当にね。みんなのペンライトとかも。ね、日が沈む頃だったし。そう、最初はさ、日がちょっと、ちょっとだけ出てたけどさ、うん、最後の方はさ、うん、暗くなって、うん、暗くなってたね、うん、そう、それもね、スカイステージも良かったけど、お昼のゼップ、うん、ゼップね、どうでしたか？やばか、人やばかったよね、まず人がね、うん、あんなに人いてね、びっくりした。去年も、うん、去年かな、うん、あのゼップ立たせていただいたけど、うんうんうん、なんかその時よりかも、うん、あの人が多くて、座ってたよね、人が。あー、それそう、そんな感じもしてた気がする。すごい景色だわと思って、ね、すごかったよ、ね、みんな飛んでくれて、ね、ね、熱波とかね、すごかったね、みんな飛んでくれて、うん、なんかこれが熱波かって思ったぐらい、ね、なんかそれこそさ、1日目のドールファクトリー、うん、あ、ドールそうだったよね。でもすごかったね、人、ドールファクトリーは、うん、確かに。だって入場規制してたらしいよ。やばいね、やばいよ、すごいですね。でもなんか本当にステージ終わった後にさ、その入場規制だったよみたいな話を聞いて、うん、めっちゃ嬉しくて、嬉しかった。なんかすごいとこまで来たね。確かにね、フィッシュボール来ちゃってますよ、来ちゃってますよ、ね、開幕で始まって、そうだそうだ、メガミックスも出まして、ね、で、なんか今日トレンド入り、あ、フィッシュボール、してたね、してたね、 X のトレンドに入ってた。すごい、なんかさ、ここまでのさ、ステージで、うん、まあ、コラボ入れたら5ステージ、うんうん、あったわけだけど、なんかどれが一番とかも決められないぐらい、なんかどこのステージにも、まだ終わってないけどね、まだあってない、そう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 、まだあるけど、明日ある、ね、そうそう、明日最後。え、でもさ、これはさ、言っていいんじゃないの、明日の話も。え、あ、確かに、そっか、言っていいのか、あのね、衣装がね、あ、かわいいんじゃないですか、かわいい、かわいい、キュロロン、キュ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 ロン、しかもメンバーの好きな色、うん、好きな色で、メンバーカラーというよりか、うん、珍しいよね、フィッシュボール今までそういう色を避けてきた、ね、避けてきた、避けてきた、もう本当に避けてきたのに、うん、今回やられてしまいましたね。でもいいじゃないですか、それ、たまにはね、たまにはね、たまにはね、違う一面をね、そう、見せてですよ。ね、だから多分ね、あの TIFF で初めて来たけど、うん、この後のねライブとかでも来ると思うから、たくさん見てほしいですね、うんうん、はい、はい、じゃあそんなコーナーで次の曲はこちらです。あ、僕は大春の君とか好き、まだ恥ずかしかった日を思い出すね、あるいは大夏の君とか好き、ただの暑かった日をもっと生きたいだけなんだ、色に行かない、もういいや、そんな
ありがとう。変なことばっかりの瞬間シュートできない、マジない、抜け出そうにない人、理想の希望になりたい。現実は365日でやってくる。季節を楽しんで